ビットコインは5万2000ドルまで到達。ただし、売り圧が2つ発生しそうになっているということなので、それについても解説していきたいと思います。このチャンネルでは投資について毎日配信してますので、資産を増やしたい方はチャンネル登録お願いします。はい。あとね、メンバー動画でね、僕が今4番目にね、買ったアルトコインを、紹介しようと思っているので、気になる人は、今後もメンバー限定で配信していくので、ぜひメンバー入ってみてください。はい。円建てで過去最高値更新のビットコイン、直近売り圧力直面リスクはということで記事になっておりました。順調にね、5万2000ドルまで上がっています。ビットコインね。で、前週比では 15% 高、前月比では 20% 高ということで、上昇トレンドが止まっていないという状態なんですが、スポットオンチェーンのレポートによると、暗号資産市場は2つの売り圧力に直面する可能性がありますよということですね。一つが2022年に破綻したジェネシスのビットコイン売りですよと。ジェネシスがグレースケールの投資信託の GBTC を13億ドル相当を持っていますと。2000億円ですね。で、これが昨日も言いましたけど、裁判の承認を得て、売却される方向になったので、それが売られますよと。で、二つ目が、アメリカ政府が持っているビットコイン売りですね。これはシルクロード事件っていうね、シルクロードってなんか闇サイトみたいので押収したビットコインがあります。これが1億5000万ドル相当なので、200億円ぐらいありますと。はい。で、これが、売られるということになるんですけども、金額としては2000億円と、200億円ぐらいなんですね。だから、ビットコインのね、時価総額が、150兆円ぐらいあるんですね。150兆円あるので、2000億円ぐらいの売りが、長期的にちょっと発生したとしても、そんなにね、チャートが変わるようなものではないかなと思うんですが、ちょっとこの売り圧力は、嫌気、されてますよね。あと、アリっていう有名な仮想通貨インフルエンサーが、ツイッターで、TD シーケンシャルで短期的な反転を示唆するセットアップの Q の点灯を示唆しておりますと。はい。過去の相場では、いずれも押し目や戻りなど反転シグナルとして機能するケースが多かったと。で、カウントダウン13が点灯した場合は、より大きなトレンド転換点を示唆する可能性があると。はい。いうことです。反転っていうことはちょっと落ちてくるかもしれませんよっていうことなんだと思うんですけど、多少のね、調整とかは、想定はした方がいいかなと思うんですけど、引き続き現物ビットコイン ETF に対する、買いがね、かなり強くなってきていて、アメリカ時間の買いが顕著になっておりますと。これたまにね、アジア時間の方が買いが入ってる時あるんですけど、最近はやっぱりアメリカの機関投資家の需要が急拡大しておりますと。はい。あとね、ビットコインへの新規投資は現物 ETF が 75% を占めるということで、仮想通貨取引所で買われているものよりも、最近はその現物 ETF を経由しての購入が多いというのが明らかですね。はい。で、現物 ETF の資金流入が加速、過去4日間で1月分を上回るということで、その買われている金額も、その上場したタイミングの1月よりも、最近の方がよく買われているということでした。はい、じゃあビットコインね、見ていきましょうかね。52,200ドルぐらいまでは行ったんですけど、そのままね、ちょっと上げ一服感は出ているかなと思いますが、押し目というほどなんかその調整してるわけではないです。はい、今はね。はい。昨日も、普通に陽線出ています。で、この辺の価格帯はね、今紫の、四角で示している通り、過去に結構レジスタンスされたところになります。過去っていうのは、例えば2021年とか22年とか、このあたりなんですけど、そういうところになるので、あんまり油断はしない方がいいかなと思います。ドバッて一気にちょっと調整してくるとかっていうのはね、ビットコインとか結構あるので、そういうのは気をつけた方がいいかなとのありのと、移動平均線とも離れてきています。移動平均線が4万ドル台前半ぐらいにあるので、それがグググッと上がりつつ、ちょっとそれにタッチするような動きとかも、ちょっと想定した方がいいかもしれませんね。はい。RSI も日足で80まで来てますので、ちょっと短期的にはちょっと変わりすぎ感も出ています。なので、
やっぱりちょっとその2月後半ちょっとね、少しちょっとダラダラと下がってくる可能性もあります。でもそのままもう半減期までぶち抜いてくる可能性もあるけどね。はい。ただまあどの道そんなに深いね押し目は作ってこないと思ってます。押してきても4万ドル台後半ぐらいまでの下落に済むんじゃないかなっていうふうには思ってますけどね。はい。あとね、今日はステーブルコインの話題で、テザーが、アメリカの、その、ドルの、その基軸通貨としての機能に、まあ、役に立っているよっていうね、記事が出ていました。まあ、結局仮想通貨ってほとんどドル建てでトレードされるので、そういう意味ではやっぱりドルが中心となって仮想通貨価格って決まってるんですね。で、そういう意味では、アメリカのドルのその地位っていうのはね、なんていうんだろう、基軸通貨じゃなくなるかもみたいなね、アメリカの危機みたいなこと言われてたことあったんですけど、まあ、仮想通貨のおかげで多少それはね和らいでるっていうことですね。はい。じゃあ今日も気になるね、チャートバババッと見ていきましょうかね。まずイーサリアムです。はい。イーサリアム高値更新してます。2818ドルですね。まあ、このまま3000ドルまで順調に上げるんじゃないかなとは思う一方で、まあ、ぼちぼちちょっと冷やしのレースライとかもね、77とかまで来てますから、まあ、一旦ちょっとこう調整するの動きとかも、まあ、想定しなきゃいけないですね。まあ、ちょっとお絵かきしますけど、まあ、なんていうんだろう、まあ、ジグザグとするのね。まあ、例えば3000ドルまで行くけど一旦まあ2800ドルまで落とすとかね、まあ、そういう動きとかは想定した方がいいかなと思います。はい。あとは、BNB がですね、ちょっとぶち抜いてきましたね。BNB がこの、レンジ、ずっとこう350ドルぐらいのところレンジになってんじゃないかなと思って見てたんですけど、もう今ね、355ドルまで行っています。で、ここをね、ぶち抜いてくるのは結構久しぶりで、一回まあ22年にちょっと一瞬ぶち抜いたのがあったんですけど、まあ、それを除いたら2022年ぶりということで、BNB がこの金額になるのは、およそ2年ぶりということですね。まあ、ちょっと強い動きになっております。はい。ソラナは高値圏で揉み合っていますが、ちょっと調整しそうになっているので、まあ、もしかしたらもともとあった、下降チャンネルの、まあ、裏タッチぐらいに来てしまうかもしれませんね。はい。でも、どの道その後は上に向かいやすいとは思っています。はい。うん。エイダも、まあ、ウェッジ上抜けてから強く上がってきていますが、まあ、一辺倒に上がってくるって言えばね、一旦こう調整してから、まあ、直近高値目指しやすい格好かなと思いますね。はい。あとは、最近目星いいコインで言うと、まあ、チェーンリンクも調子良かったんですけど、まあ、平行チャンネル抜けた後は、ちょっとそこで裏タッチしてるような状態ですね。はい。あと、アプトスも上に抜けてきました。アプトス三角形がね、ずっとこう続いてたんですけど、まあ、それ上に抜けてきてるので、上値軽くなって、まあ、高値更新に向かいやすいかなと思います。で、直近の、まあ、レジスタンスは、11ドルぐらいにあるかなと思います。RSI はまだ変わりすぎじゃなくて、63ぐらいですので、まあ、続進して、もう11ドルの高値を超えて、使用された高値の方に、まあ、向かいやすいチャートかなと思います。なんか今日若干噛んでますよね、なんかね。口が乾燥してるのかな。はい。あとは、セイも高値更新してます。セイが 0.98 ドル、ほぼまあ1ドルまで行きました。はい。かなり強いですね。RSI は、76ですが、まあもうちょっと上がってから一旦調整してからまた再度上にね、向かいやすいかなとは思います。はい。順調ですね。はい。セレスティアは一旦調整ね、深くなりましたね。一旦 17.8 ドルまで押し目作ってきたんですけど、まあ一応平行チャンネル割ってはいないので、まあここで耐え切ってまた上には向かいやすいかなと思っています。はい。あと、タオも、高値更新しておりまして、今が654ドルまで来ました。かなり勢い強いので、まあそういうコインちょっと持ってみたいって人は、まあ短期でタオとかね、バイビットとかで買うといいと思います。はい。はい。あと、レンダーも高値更新しました。まあ、一応、アセトラっぽい形でチャート描いてたんですけど、まあ、悠々と抜けてきて、今 5.4 ドルですね。RSI は70なので、若干変わりすぎラインには来てますが、もうちょっと上げて、例えば 5.2 ドルのところを、裏タッチしてきて、さらに再度高値を目指すっていう動きになりやすいかなと思ってます。
はい、スタックスもぶち上げてます。スタックスが、昨日ね、5.6 ドルまでね、行っております。RSI 冷やしで83まで来てるので、ちょっと一旦上げ一服感が出て、ちょっとダラダラとね、移動平均線タッチの調整には向かいやすいとは思っています。はい。はい、水もまあ最高値圏で 1.82 ドルで変わっていないです。はい。アスターがやっぱちょっと下げてきているので、まあアスター持ってる人はちょっとそれは確保した方がいいかなと思いますね。まあ三角形割ってきているし、まあ移動平均線もこれサポートされないんじゃないかなっていう感じがしているので、下に調整しやすいかなと思います。もうメインネットのそのアップデートはもうすでに織り込まれていて、もうその事実売りがもう始まっているような状態なんじゃないかなと、思っております。はい。あとはね、ゼータゼータが、まあ、高値更新しております。2.8 ドルぐらいまで行きましたね。はい。まあ、今かなり強い上昇トレンドなんで、新しいコインで、まあ、勢いが強いの欲しい人は、まあ、ゼータとかも注目するといいと思います。あとは、ディメンションとかは、まあ、ちょっと調整気味ですね。はい。そんなところですかね。まあ今勢い強いのをちょっとね、なるべく紹介しようと思って、特に高値更新したやつを中心に紹介してきました。であとビットゲットかな。ビットゲットが今まだ新規登録で、新規登録するだけで3000もらえるキャンペーンやってるみたいなんで、ぜひ登録してみてください。何万入金とかしないで3000もらえるとかってね、結構珍しいので、ぜひもう3000もらっちゃうといいと思います。コメント欄にリンク置いときます。今日の動画が役に立ったって方はチャンネル登録と動画のグッドボタンをお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。藤原でした。また明日。仮想通貨投資なら大人気の取引所バイビットがおすすめ。200種類以上の現物取引とレバレッジ取引が可能で、期間限定で仮想通貨がもらえる入金キャンペーンもやってるよ。手数料が安くなる招待コードがついたリンクはコメント欄の一番上と動画の説明欄にあるよ。また藤原の YouTube メンバーシップなら毎週限定のコラムや動画が見れたり、毎月質問に必ず答える質疑応答動画が見れるよ。メンバーぜひ入ってみてね。